札幌市中央区で撮影されたドライブレコーダーの映像です。右側から来た乗用車、次の瞬間右折してきた対向車と衝突、車は雪山にぶつかり横転しました。午前7時過ぎ、札幌市中央区南19条西5丁目付近の交差点で車2台がぶつかっていると消防に通報がありました。この事故で右折した乗用車に乗っていた30代から40代くらいの女性が軽い怪我をして病院に搬送されました。信号が黄色に変わって隣にその事故を起こした車両がわーって行ったんですよね。スピード出して横から交差点入った時はもう赤だと思うんですけど、そこでぶつかったっていう感じ。現場の路面は圧雪状態で、警察は当時の信号の状況などを詳しく調べています。